これエアウォッシュフローリングって言って、これがねこの会社の売りの一つでもあるんだけど、なんかねこの抗ウイルス、抗ウイルスなのよ抗ウイルス効果があって、この地面にこうさ床にさこうホコリとか例えばウイルスとかね、今こういう時期だからさ落ちたりするじゃん、それを分解するっていうかこの分解してなくならせる効果があるんだって。すごくない？床掃除めっちゃ大変だもん。そうそう、それがさ勝手にそのフローリングするだけでウイルスが減ったりとか、こうなんていうの、消臭効果があったりとか抗菌効果があるんだってさ。週1でさ今さ、アルコール除菌のさ、やってんの？めっちゃしてる。あ、偉い。やっぱ床の汚れ溜まりやすいんだって、めっちゃ。怖いじゃん。思ってやってんのけど。知ってんだね、すごい。めんどくさって。そうだよね。なんていうこと。そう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 。すごいよね。めっちゃいいじゃん。別にやりたくってやってるわけない。そうだよね。そこまではね。そうだよね。めっちゃいいね。そうなのよ。こんなことができるんだ。そう。知りませんでした。そうっていう感じで。可愛いよね。もしあのお家で入れたいときはご相談してください、お二人とも。はいはい、というわけで今日はありがとうございました。ありがとうございました。初めてアプローチを持った。これがアプローチ。アプローチスタンドっていうやつなんですけど。じゃあ一番14本、まあ縦歩いて13本かの中で一番飛ばないくらい。飛ばない？飛ばない。だから、まあ、そこにあるような近い。近くな、一番こう近くなったら使うクラブなんですけど、まあ、最後にグリーン狙うクラブだからめちゃくちゃ大事で、これないとコースが出れないぐらい重要。まあ、例えばさっき練習したアイアンでグリーン狙って、まあ、乗ればいいけど乗ることなんてなかなかないから、最後にこのアプローチを寄せて寄せるみたいな。ポイントはなんかさっきは、まあ、いわゆるフルショットして 100% ぐらいにするんですけど、まあ、100% 振ることはほぼ基本的には、まあ100で打つときは私だったらまあ大体80ヤードぐらいなので 100% で打ったら80ヤード、自分でもご自身でそこから引き算みたいな。例えばじゃあここからキャリーさんに残り60ヤードで打ったとしたら、私はあの100%よりも、うん、まあ80%ぐらいですかね。あって、自分の中で例えば腰から腰で打ったら30ヤード、30ヤードとか、肩で打ったら、まあ、50ヤード、20ヤードだなって思ったら、腰より、まあ、膝幅広いの、三角形、手と肩と肩があって、で足幅が靴1個分ぐらいします。あ、狭くなるんですか？そうなんです。え、これはね、真ん中に、それとも、ね、まあ、真ん中がちょっと右ぐらい、右なんだ。で、体重配分は、まあ、7-3ぐらいで切れる。左側が多い。そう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 。それでいいと思ってるって方、やっぱ実際の時は少し自分でこう、音を聞ける。あ、そっか。はい。いい、めちゃくちゃうまい。めっちゃうまい。アプローチってなんか当て感って言うんですけど、打つ練習もすごいんで、これでだんだん今ナイスショット増えてるじゃないですか。はい、したらアイアンにもつながります。うん。じゃあこっちも練習した方がいいか。あ、まあそうです。それもあります。でもマジでいい。ちょっともう一生この練習しててほしいだから少しこう手首ぶつかってるんですけど、手首をこう使っちゃったんですよ。あんまりこの三角形変えないっていうように、こう手首をこういう使うっていう動きはなるべく大きな。120っていうのは相当遠いんですか？120って。120はこっからだと一番大きいです。グリーンあるんですか？赤い旗。はい。120。はい。あ、そういう時はこれじゃなくて。そうです、そうです。本当にバンカーのある人が出てこうって言ったら、バンカー越えるのに、バンカーだと白い砂。ああ、はいはいはい。コースに行ったらああいうのに使えるんで、砂を越えるのに、じゃあ25ヤード、30ヤードってやったら、もうキャリー、例えばこっちが
距離行ってても、このキャリーっていうのは飛んでないと、そのバンカー入っちゃう。ああ、はいはいはい。キャリーとランって転がったのを含めた、うん、その距離もどっちも覚えてもらえないし。ちなみにヤードって、うん、どういう、メートル、メートル、ヤード、1ヤード90メートル上げようっていう思いがあって、むしろ下に低いところぐらいのイメージで、ちょっとこう滑っちゃったりとか、まあ、上げようっていう、フォローって言うんですけど、フォローしてから、